の曲、すべての高層ビルをぶっ倒してお祭りのことにしてしまいという曲でございます。高橋の皆様、このお祭り横丁を楽しんで飲んだり食ったりいい気分になってる皆様、お祭り横丁入場券がない代わりに投げ銭で成り立っております。間違いなくこの方は実行委員の方らしいので、投げ銭を偽る詐欺ではございませんのでご協力のほどお願いいたします。急に静かになったの何をケチしてんのこれ。いいよ。
もうやけくそのエネルギーしかねえだろこれ。いや浮き葉お祭り横丁ってめろ来年もやんねえと承知しねえぞということで最後焼けるして皆さんどうさらばよっはいピタリオに焼け節でござるどどっとやめパスだ俺のどどっとらしちゃったタララタタララシーラレットがっちゃったどどっとやめパスだ俺のそれが俺たちセップがベストこの辺で最後に盛り上がりましょうよ最後はどんぐらい早くすんだ僕バンといきましょうそれがご存知お祭りよ以上、切腹ピストルズでございました。ここで皆様、せっかくですからこの貞方武史に最後の言葉を、締めの言葉をちょっと挨拶もらおうじゃねえか。お待たせしました。これが切腹ピストルズです。2ヶ月前に切腹がここに浮葉に来るっていうことが決まって、そっからありがとうありがとうありがとうどうせ迎えるんなら浮葉の本気を見せてやりたいと思ってこのお祭り横丁を企画しました。